どうも、めちゃめちゃメッセです。はい、ということでね、今日もやってるんですけど、今日はね、この下関国際のね、もう一強時代がね、来たということで、ね、ちょっとね、動画を回していきたいんですけど、あのね、下関国際がね、おととしかな、去年か、夏ね、準優勝してね、ほんでこうね、山口県で、もちろんブームってよりか、下関国際えぐってこう全国でね、知らしめて、大阪桐蔭も倒しましたね、あの最強と言われてる。で、この下関国際の名前がものすごい上がったんですよね。ほんでね、そのね、下関国際についてね、ちょっと話していくんですけど、一時期はね、こうちょっと下関国際バーンって強なって、ほんでその次の秋にね、パッて負けたんですよ。ほんで、このね、去年の春と、夏もね、負けてね、もうそんなね、下関国際ね、まあ強くないというか、まああの時だけ奇跡の世代になってたんですけど、今回ね、秋ね、もういきなりね、中国大会で広陵に負けたんですけど、結局選抜出るか出ないかぐらいのところで、もう山口県でも優勝してるんですよ。ほんでこれね、何が言いたいかっていうと、もうほんまに、一強になってきたなと。この山口県って意外とね、戦力がね、バラバラやったんですよ。ほんで出てきてもパッとしない。だからこう、全国的に見たら、安牌チームやったんですよ。この山口県代表ってのは。格好に出たのって言っても、こう、宇和島東とか、あれ愛媛かな。もう、ちゃうか、あれ山口かな。とか、光高校とか、で、早友とか、ね、そういうね、ところがね、いるんですけど、もうね、どこが来てもそんなに山口県ってね、やっぱりね、名前的にそんなにね、怖くないじゃないですか。じゃあ、例えば、大阪桐蔭とか、履正社とかね、智弁和歌山、東海大相模とかね、日大三高とかでね、やっぱり名前がすごいじゃないですか。それに比べると山口県のチームって、やっぱ名前がね、もうすでに落ちとったんですよ。で、そこで、まあ、その名前を打ち取ったね、原因としては、やっぱ全国で勝てない。で、そこでね、下関国際みたいなね、こう、ダークホース的なんかね、来てね。ほんで、山口県でもちょっと野球強いのにちゃうんかっていうね、流れが出てきて。ほんでね、この下関国際が、僕はね、意外と、なんて言うんですかね、こう、継続的にね、強くなるチームではないと思ってたんですよ。それはなんでかっていうと、結構ね、やさぐれっていうか、こういうね、厳しいチームっていうんですかね、厳しいチームに、そんな頭のね、良くないね、選手がいっぱい入ってきて、ほんでそこでね、たまたま強かったんちゃうんかと、じゃあ自分らの、時とね、一緒かなと思ったんですよ。大阪開催が甲子園出て、ものすごいブームで、桐蔭倒して出たんでね、ブームで、だから自分たち世代はね、めちゃくちゃいい選手、めちゃくちゃね、えぐい選手がね、集まったんですけど、結局ね、その、指導方法がね、やっぱりこう、なんていうんですかね、概念が強すぎて、絶対この打ち方じゃないと打てないみたいな感じでね、みんなこう変えられてしょぼくなっていって、やめていって、ほんで結局ね、不祥事とかも起きてもめちゃくちゃなったと。だからそんな感じになるのかなって思ったんですけど、やっぱりね、そういうなね、やっぱり、ね、無能な監督じゃなくて、やっぱりね、すごいね、頭をね、多分ね、切れる監督なんで、やっぱり、ね、そういうね、ことをしなかったんですよ。だからこう、プレイスタイルとかも、意外とね、ラフ、自由な感じでね、実力もね、めちゃくちゃあって、ほんで、実際にこの広陵にボロ負けもしてませんし、なかなかね、この、実チームも、って言ってもまたね、そのね、主力選手というかね、甲子園を見てね、入ってきた選手がまだ1年生の代でね、これだけやれてるわけですから、それがね、2年生、3年生になっていったらね、ほんまにね、強いチームにね、もなっていきますし、ほんならそれを見てね、またね、入ってくるんで、もうほんまに、こっからはもう山口県はもう、当分はもう、ね、福島成功状態になるんちゃうかなと、もう下関国際ね、一強になるのかなと、僕は思いましたね。まあ皆さんはね、この下関国際がね、どうなるのかっていうね、まあ予想っていうよりかね、まあ予言をね、まあ皆さん考察をね、ぜひね、ちょっとね、コメント欄に書いておいてください。僕は下関国際はもうここからほんまにダントツでね、もう山口県ではね、止める高校がもういないのかなと。はい、もうどこの高校もやっぱり下関国際にはね、ちょっとね、勝てないなと。はい、山口県ではね、その県外というかね、その甲子園に出たらね、やっぱりそれ以上のチームはいっぱいいるんですけど、この県内やったら、もう当分は下関国際一強やと、はい、思いました。皆さんね、今日ぜひコメント欄に。それじゃあ、お疲れ。